ら行動する。思い立ったらすぐ行動して。私はずっと自分の感じるままに生きてきてるんですよ。だって自分がこうしたいって言ってるのにそれしかとしてるってひどいじゃん。だから私は自分の声に従おう。自分がどうしたいか考える。そういう姿で生きるようになった。お前って自分のことしか考えてないよねとか、本当自分勝手とか散々言われてきたけど、やっぱり自分がどうしたいかで生きることが私は唯一の答えだと思う。だから自分がこうしたいと思ったらやってみる。まずは絶対その先に感情が答えを教えてくれる。だから感情ってめんどくさいものでもあるけど、自分を動かす力、機動力みたいなものを私は持ってる。高山真彦です。今は前職の友人と一緒に起業して会社をやってます。私人生ってどうやって生きていいか分からなかったんだよね。まあ普通に高校卒業してプラプラしてて、やりたいことがないのにどうやって生きればいいのかなっていう疑問があった。やっぱり海外に行くともう時間しかないから、まあ、その中で何で生まれてきたんだろうと、で何のために生きてるのかとか、どう生きればいいのか、愛ってどういう意味だろうとか、その答えを探し始めるんだよね。自分がどうしたいかもわからないし、何が本当、何が本当じゃなくてとか、もう考えすぎて、もう苦しすぎて、南米では原生林、まあ、シャーマンっていう人がいる場所のもう本当に穴こんだ、こんな太い穴こんだとかがいるような小屋に2ヶ月住んだりとか、スーダンの遊牧民に暮らしてみたりとか、インドの山奥で瞑想したりとか、ここに行けば何か発見できるんじゃないか、ここに行けば何か分かるんじゃないかってずーっと外の世界にそれを求め続けたんだよね私は。だけど気づいてみたら自分の声にずっと従ってたなって。私はずっと自分の感じるままに生きてるんだよ。だからその瞬間の体験が全てだと思ってで、その体験をしている時に感じているそれが道しるべで、その通りに生きていこう。あ、これが答えだ。だから自分がどうしたいか、もうそれに尽きる。自分がどうしたいか。その旅をしている時にすっごく自分が大きく変わった体験があって、それは自分を受け入れる、許すっていう作業をした。私やっぱり悟りたかったからさ、聖書とかも読んだりとかしたけど、とにかく聖書通りの人間になろうとしたらさ、仏教の本通りの人になろうとしたらさ、もう聖人になるしかなかったんだよね。でも私はいい人になろうとさ努力したわけですよ。まあとにかく聖人になろうと思った期間の苦しみ、ただただ苦しかった。だってそう思ってないのにそうしてんだもん。教えられたいい人像にならなきゃいけないから、自分じゃないんだもん、もはや。なんか湧き出てきてやってあげたいとかこうしてあげたいだったらいいけどさ、しなきゃいけないんだもん、無理だよ。私は成人になろうとしたけど、マジでこのまんま生き続けるなら私はもう人生やめるわって、もう苦しかった。その時に限界来てたぐらいに、実はその時インドにいて、でインドの仏教の頂点に立つお坊さん、まあ、これ日本人なんだけどに出会うんだ。会った瞬間パーンと頭が抜けて、何が起きたかっていうと、全然成人っぽくなかったんだよね。なんか偉そうに見えたし、口はきついし、なんかその人だったんだよ。笹井秀玲さんって言うんだけど、成人とか何者でもなかった笹井秀玲だったんだよね。それを見た時にえって、でも彼がやってることって自分の人生を不可植民のために人生捧げた人で、やってること成人じゃん。いいことをしてる、悪いことをしてることじゃなくて、彼は自分のしたいことをやってるだけで人が救われてんだよね。あれって成人とは何かというところになった時に、たった一つ自分でいていいんだって、あ、自分でいてよかったんだって。もうあの人に会えてなかったらもうその先ずっと苦しい人生来たと思う。もうあの瞬間はね、本当心が救われた。自分で生きていいんだって分かったから。だから私は自分を生きてる自分が見つけたものとか生き方とか人に伝えたいなってずーっと思ってたんだよね。
それがずっとやりたかったことだったはずなのに、その道が分かってるのにその道は歩んでなかったっていうことに最近気づいてこれを始めたっていうのがあるんだけど、それって理由ってすごいシンプルで、私は悟る、ブッダになるみたいなことをすごい求めてた時期があって、そうなったらそれができるんじゃないか、それが分からないうちは人に何かを言うのっておかしいんじゃないかって結構思ってたけど、今はそうじゃなくて体験こそが全てだ。やっぱりやってみようを増やしたいんだよね。とにかく自分の心が今日パン食べたいと思ったらパン食べるとかもそんな感じでもいいんだよ。やりたいこととかやってみることってすごい壮大なことじゃなきゃいけないみたいな風に思われがちだけど、そうじゃなくて純粋に感じるままに生きる。でもそういう姿で生きるようになったら、やっぱりお前って自分のことしか考えてないよねとか、本当自分勝手とか散々言われてきたけど、やっぱり自分がどうしたいかで生きることが私は唯一の答えだと思って、だから自分がこうしたいと思ったらやってみる。まずは絶対その先に感情が答えを教えてくれるから、まあ、感情ってめんどくさいものでもあるけど、自分を動かす力、機動力みたいなものだと私は思ってるから、人のその感情とか機動力ってすーげースピードで消えてく。なんかよくさ、それでも思い続けられたらそれは本当にやりたいことだっていう一説もあるかもしれないけど、その思い立った瞬間のその気持ちは嘘じゃないから、絶対に。だからその気持ちが薄れる前に行動するっていうのは一つのハウかもしれない。自分の心に従ってまずはやってみようって、何でもいいよ、まずは行動してみよう、その先に必ず見えてくるものがあるから。